どうも、ベトナム在住の内津です。今日はね、この角目下部、クランク腰下周りをね、組み立てていきたいと思います。まずはね、これの取り付けです。こいつはオイル塗っといた方がいいんだろうね。と、向き合ってるよね。大丈夫よね。固定はね、強引だけど、ドライバーを、こっち向きだからここでいいんだな。入れて、ミッションはね、今回ばらさないんだけども、ちょっとパーツクリーナーでね、洗浄だけしておこうかな。で、パーツクリーナーを洗い流すために、ちょっと潤滑剤もね、拭いておきます。それではミッションの取り付けばらけないように、あらゴムが切れてるし、いやスムーズにはまったんでね、オイル垂らしておきます。さあ、あとはここはクランクだけで、ここもオイルさしとこうかね、もう一回。で、ギアがある方が下ね。ね、ここのガタもないし。忘れ物はないよね。フィルターはここじゃないもんね。ネックピンはここだよね。OK かなあ、ここにもオイルさしとこう。もうカバーかぶせて大丈夫だよね。こいつを入れるんだ。ボルトはね、わからなくならないようにこうやって整理して置いておいたんで、順番通りに置いていくと、違うここで間違えちゃいけないじゃん。1、2、3、さあ、それではね、この中を組み立てていきましょう。ここね、カムチェンテンショナーを押さえるロッドはヘッド周り組んでからつけるんで、こいつでカバーをしちゃっていいはずなんだな。だから、これですね。これもね、オイルシールはもう新しいのに変えてしまいます。こいつは確か手の力だけで入ったはずなんだよね。そうだね、入るね。で、奥まで入ってると。そんで、周りのね、このオーリングも純正品入れてきます。それで、ここにもオーリングですね。ここがね、ベトナムで開けると入ってないことが多いし、その関係かね、純正品も売ってなかったんですが、一応正しい寸法のを入れるから大丈夫でしょう。そんでもって、この周りにね、シリコングリス。これがね、若干寸法が合ってないんで、
このショックドライバーのビットでね締めていきます。舐めると嫌だからね。ジェネレーター取り付けですけどね、その前にセルモーターつけるの忘れてました。こいつね、一応シリコングリスは塗っとくかな、やっぱね。さあ、これでね、組み立てできるんじゃないのね。ねじゃないよ。これセルモーターのチェーンだ。いや違うじゃん、もう。いやー、今気がついてよかったけどね。短いんですよこれ。いや焦っちゃいけんね。あんまりここは触りたくないんだよね。かといってオーリングに負荷もかけたくはない。ちょっとだけ入れちまうか。こっちだけで無理やり開けるとね、ちょっと新品のオーリングに負荷かかりそうなんで、いけるでしょう。オッケー。やばいよもう。こいつはセルモーターのチェーンです。こっちですよ。長さがね違うんだね。こうじゃん、もうそんでもう一回はめても大丈夫でしょう。あら、ここのオーリングが消えた。ここのオーリング出てこないんですよ。エンジンの中に落とした？ちょっと待ってよ。再分解はしたくないんだが、あったよかった大丈夫だよね。これが新しいやつで、ちゃんと古いのも2つねあるから間違いないです。いや焦っちゃいかんね。もう一回シリコングリス塗っとくか。いやびっくりしましたよ。ちゃんと部品分けて入れとかないとね。こういうことやるんだ。そんでここもねオイルシールは交換。こいつも手で入るんじゃなかったっけ？入るね。でこいつは最初に組み合わせなきゃいけないんだな。こうだよね。でワンウェイで OK。 そしてここにもシリコングリス塗っときますか。うわ、なんかはみ出た。そんでこいつは一回外すんだな。落ちてないね。これでね、さっき間違えたのはこのチェーンです。
もうちょい奥まで入ってないとダメなのね。ちょっと一回抜こう。少しペーパーかけた方がいいのかな。ちょっとね、ペーパーで鳴らしました。これなら入るんじゃない？だいたい入った気がする。でも叩くか？入ったね。違うじゃん。これがはまらないんじゃん。これ両方一緒に入れるんだっけ？違うよね。違う。入ったじゃん。さあ、そんじゃあここの締め込みですね。35ニュートンでね、締めます。ここが 3.0 から 3.8 だよね。34.8 で締めました。OK じゃない？さあ、こっち側もこれで終わりじゃない？入れて、ここは本締めしちゃいけないんだな。ここのオイルシールはね、ちょっと後でやりたいんで、仮止めにしとこう。いや、なんか今日はちょっといろいろやらかしそうでね。反対側もね、今日終わらすつもりだったんだけども、ちょっとね、今日はここで一旦終わりにします。次回反対側クラッチとね、このオイルシールやっていこうかな。中途半端ですが、今日はここまでです。それではまた。